こんにちは、知の種です。間違い探しの時間です。左右の絵から3箇所の違うところを80秒以内で探してください。それでは全6問スタートです。1問目です。配達業者のイラストです。違うところを3箇所探してください。ヒントを出します。荷物に2つあります。終了です。答え合わせです。正解はこの3つでした。ガムテープ、段ボールのラベル、男性の足が変わっていました。2問目です。クリーン活動のイラストです。違うところを3箇所探してください。ヒントを出しますよ。男の子にはありません。終了です。答え合わせをしましょう。正解はこの3つでした。ちりとりの中のゴミ、ほうきの持ち手の長さ、女の子の靴の色が変わっていました。3問目です。道の駅のイラストです。違うところを3箇所探してください。ヒントを出しますよ。左半分に1つあります。
終了です。答え合わせです。正解は、この3つでした。屋根の窓、植木の位置、旗の向きが変わっていましたね。道の駅って産地のものがいろいろと販売されていて、見ていても楽しいですよね。4問目です。お正月のイラストです。違うところを3箇所探してください。ヒントです。下半分に2つあります。終了です。答え合わせです。正解はこの3つでした。リモコン、こたつ布団の柄、お餅の数が違いましたね。間違い探しは空間認識能力と集中力、注意力を鍛える効果があると言われています。5問目です。夏祭りのイラストです。違うところを3箇所探してください。ヒントです。右半分に1つあります。終了です。答え合わせです。正解はこの3つでした。提灯の大きさ、金魚、右の女の子の前髪が変わっていましたね。6問目です。図書館の本棚のイラストです。違うところを3箇所探してください。ヒントです。右半分に1つあります。
終了です。答え合わせをしましょう。正解はこの3つでした。読書は脳のつながりが強化され、記憶力や集中力が向上します。長生きにもつながるそうですよ。それでは最後におまけ問題を出題します。3箇所の間違いを30秒で探してください。それではスタートです。終了です。答えが分かった人はコメントしてくださいね。この問題は以前知の種で配信した動画です。概要欄に動画の URL を載せていますので、答えをチェックしてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。間違い探しは知の種のホームページで無料の脳トレプリントとして配布しています。ホームページをチェックしてくださいね。コメントと高評価をお待ちしています。チャンネル登録もお忘れなく。